どうしたん？むーちゃん、どうした？どうした、どうした？なんか、見たことない空港だ。着いたぜよ。うまじ。うまじ？世界で唯一か。なんかあれだね。特徴的なあれがないから、うん、お知らせで、ありましたよ。本当だ。うん、読める？読める。高知昇る。ひろしって誰？ひろしじゃない。誰だっけ？知らない。若子は分かるよ。知らない。あ、もう荷物出てるよ。本当？本当だ。近い、距離が近い。ね。今回は高知に来ております。はい。はい、水戸の地45軒目です。うん、信号件目、はい、荷物、あ、荷物もう来てる。あ、本当だ。ひどくない？ひどい。このズレ具合が。今までこんなのされたことないんだけど。はい。ブルービールかな。ね。どこにいるんだろう、ブルービー。ここ。あれ、このあの水の庭っていうのがそうなのかな。だと思う。ホルディゲラの庭かな。滝だよ。ホルディゲラだ。うお。何？ハエかな、ハチかわかんないけどブーンって。信号にハエがたかってる。そういうこと言うんじゃない。ハエはトラウマしかないから。これモネの庭。うん。ちょっとあるよ。なんか今ポヨンって飛んだ。何？本当。ほら動いた跡。本当だ。何あそこ。むーちゃん念願の。ここはどこですか。モネの庭。うん、マルモッタン。うん。いい匂い。うん。めっちゃ蜂いるね、ちっちゃいの。ボコボコ酸素送ってんの。あ、なんか落ちてる。え、なんだあれ。さなぎでしょ。さなぎ？ほら。さなぎじゃなくてあれじゃない。芋虫じゃない。行って。何行ってって。どうしたの？どうしたも起こしたもないよ。多分アゲハとかなんか蝶々のさな、あの幼虫だよ。うん。ちょっとそっちに生きてる。そっちに置いといてあげたいけど。生きてる。綺麗。本当だ。これ何？分かんない。かぼちゃかきゅうりじゃない。本当？エンドウじゃん。エンドウだ。本当だ。エンドウなってるもんね、ほら。うん、むしろこれか、ね、やっぱりでも午前中に来なきゃだね。うん、でもちょっと咲いてたよ。うん、そう、目では見えた。うん、動画では伝わらない。嘘、動画映ってない。うん、拡大しないと分かんない、ね、嘘、そんな感じ。うん、夕方蚊が多いね。うん、やぶか。涼しくなってあれかな。うん、こんないると思わなかったね。俺もびっくりした。今年はほとんど蚊に刺されなかったのに、最後の最後にめちゃくちゃ刺された。え、モネってルノワールと仲良かったの。そうなんだ。もう一回お願いします。ボルディゲラの庭。うん、毒、絶対食べたら死ぬやつ。あ、そういうこと。この実ね。あ、ここにもほら睡蓮。こっちの方があるじゃん。ね、あるっていうか今咲いてるじゃん。うん、わーい。
いいね、うん、こっちの方が好き。そうだね。絵みたい。かわいいね。うん。いっぱい海の生物が。サンショウウオかなあれね。そこにもいるわ、サンショウウオ。うん、いる。カエル、そこの手前のカエルでっかいよね。でかい。小さい。うん、本当だ。綺麗。うん。あ、めっちゃ飛んでくる。あ、すごい。今本当滝行してるみたいだった。でもあの人半ズボンだから違う。今行くわって来た。今行くよ。あれ来た？違う。高知に、はい、乾杯。え、はい、ようこそ高知へってなんていうの、はい、土佐弁？土佐弁、うん、よう来たね。よう来たね、高知。多分高知も言わない。もう本当にウェルカムとかどんなくらいで、あら、もうよう来たねってなるんだ。地元民なんて分かります。分かる。なにこれ、これヤスベ。ヤスベだ。こういうんなんだね。これは青さのり天ぷら。高知も青さなんだね。これ何？これね、チャンバラガイっていう貝。トビンニャ。でもさ、結局奄美で食べてないから、うん、同じかわかんない。まず何から食べるのがいい、ね、これもうまず叩きからいただいたら。塩塩でしょ。いや、タレもうまいけど、やっぱ塩かな。塩。これはあれかな、高知の塩なのかな。そこはどうだろう。与那国島の塩。あ、お、大きさが違うの。この粒が大きいのと細かいの。で、あ、間の持ってくる。与那国島わかる？与那国はわかるけど、ずっと南から回ってきて。そういうわけでもない。なんかね、めちゃくちゃなの。旅自体は2017年ぐらいから一緒に日本一周し始めて。あ、結婚前か。あ、そうそう。なんだけど、付き合ってる頃から。YouTube 撮り始めたのは波照間島ってね。沖縄だか。そうそう、友人と最南端の島に。月食、なんだっけ、月食だっけ、日食、日食、日食、そうそうそう、海に行った時に初めて撮って、それから撮り始めたから、うーん、 どのぐらいかな、何件ぐらいかな、 YouTube で撮って。あ、撮ったの？撮ったのはあんまじゃない、十何件とかだと思うんだけど、うん、高知で45件目。あと2件どこ？信号券45件、信号券目。高知です、信号券目。記念すべき。そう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 。ありがとう。ほんで、パクッといきなよ、パクッと。え、何これつけるの？これレモン。あ、レモンだね。いや、でもなくてもいいと思う。まずなし。このまま塩だけで。いただきます。なんか塩少なそうなんだけど、私的に、うん、つけて、いっぱいいただきます。初めての高知のカツオ、うん、めっ
ちゃわらの味する。あ、そうなんだ、うん、へえ、すごいわらの匂いする。ほんと、うん、わら食べてるみたい。さすがにそこまでじゃない。匂いがね、うん、うん、匂いする。へえ、あのね、すごいあっさりしてる。へえ、あっさりしてるね。店による、店によるというか、まあ、時期じゃない。あ、そう、乗り前なんじゃない。あ、そうか。そっちも同じでしょ。そう、こっちも。で、こっちも火をたたる。そっち食べてみる。うん、八色亭。ちょっと。さっき食べたのが。お皿ちょうだい。明神丸。こっちが八色亭。八色亭。はい、八色亭の。なんか2個くっついてるから。1個。いや、それで1個。これで1個なの。うん、でかくない？5切れだから。これ塩かかってるんだ。いただきます。はい、うん、全然違うね。ん、違う、違うんだ。うん、店によって違う。こっちの方がカツオって感じ。へえ、こっちの方がわらのあれが強い。あ、そうなんだ、うん、やっぱわら焼きだから。レアステーキみたい。あ、美味しい。ほら、ほぼさ、すごい生の部分が、すごい、うん、美味しい、美味しいね。いつもこんな美味しいの食べてる。普通なんだ。いいね、やっぱね。東京で食べたことない、ね、東京だともっと硬い。あ、確かに、うんうん、周りは硬い、うん、まだ俺食べてないけどさ、食べて、はい、それを買って、あ、そうやってなんですね。やっぱトビニャっぽいな、ね、うん、俺はこれをしてると思う。これじゃない、これ下、ここにで、ちょっとここ硬いの、なんか殻みたいについてる、うん、これだと思って刺さってくるっと、いや、なんかいけない気がする。あ、出た出た出た、すぐ出た。え、どれが食べれないの、どこが食べれないの。これ、これか、これ硬いです。なんだろう、え、なに、なんだろうね、これ不思議。まあでも辛い、はい、辛い、はい、硬いんだ、はい、はいね、はい、だけどなんだろう、辛いは辛いなんだけど、なんだろう、食べたことない、食べたことない。このまま食べればいいの、これ、うん、白身魚。え？白身魚。あ、人気ナンバー3だったよ。ウツボってわかる？わかる。あの、どうもない。怖い、怖い顔のやつでしょ。でも淡白なの。もう、うん、普通の白身魚みたい。なんか、うなぎとか。あ、うん、うなぎ、あ、そうなんだ。うん、慎吾さんが映るとそこだけガクンって下がるんだよね。そう、いや、めっちゃおもろいやん。いただきます、はい、これ生ガツオ、生ガツオ、うん、切れる、うん、うん、めっちゃ美味しい。マジで醤油甘い、甘いみたい、うん、高知の醤油は。なんかね、ちょっとね、あの、鹿児島の醤油とまた味が違う気がする。うん、あ、わさび辛い。めっちゃ辛い、めっちゃ辛い。半分にしたのにめっちゃ辛いわ。でもね、すごいね、やっぱり生はよりダイレクトだね、味が、うん、美味しい。やっぱね、贅沢だね、贅沢、うん、イエーイ。何何これ。
こで食べてもらってください。はい、あ、水芸有名だよ。うん、酒好きなの地酒チャクチャク。はい、今夜も始まりました、初上陸の高知から。いや、高知で多分人気今ナンバーワンなんじゃないかな。水芸と南、こちら飲み比べていきます。まあ、水芸みんな飲んだことあると思うんだけど、これ純米大吟醸、山田錦の純米大吟醸です。いただきます。あー、いい香り。めっちゃフルーティー。山田錦は甘みが強くて美味しい。じゃあ次南行きます。南の純米吟醸です。どうだろう、甘っ。あ、こっちの方が辛い。水源の方が丸みがある。南は一見華やかな香りなんだけど、あとはふわって感じ、美味しい。まるで私のようですね。そうだね、むーちゃんみたいだよ。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったら高評価、チャンネル登録お願いします。